3、2、1、0。 Every day I listen to my heart. さあ、フェニックス花火です。深い胸の奥で繋がってる果てしない時を。さあ、ここで白の点滅花火、これは世界平和への意味が込められています。そしてこの赤と青半分ずつの花火、そして桃色点滅花火、これはアメリカへの友好とピンク色で平和での興奮感を意味しています。平和の幸福感を意味しています。さあ、ここでここからは白菊の連発です。世界中の爆弾が花火に変わったら、この意味が込められています。フェニックス、これから未来にどこへでも羽ばたいていこうということを意味しています。そしてここから7号の時差式発光球ですね。これはフェニックスでの採用は初です。未来へつながっていくという意味が込められています。そしてここからは千輪の同時打ち、千輪の同時打ちです。世界中のいろいろな国で爆弾が花火に変われば世界平和につながるという意味が込められています。そしてここからは金カムロの連発です。そしてこの銀カムロの中にはいろいろな色の芯が入った錦カムロが登場してまいります。さあ、このいろいろな色の芯が入ってまいりました。これが
界各国の国々の色を表現しています。そして最後は10号と5号親子のフェニックスで締まりました。いやー素晴らしいですね。いやお客さんの反応がすごいですね。拍手がね。まだどういう見てますかね。すごいですね。すごいです。これは本当にこれがまさに震災復興未来への5分バージョンのフェニックスでございました。